横腹を片側ずつしっかり鍛えていきましょう。エルボーサイドプランクはとてもハードですが、くびれ作りにぴったりな種目。バランスが取りにくい方は足を前後にして床につけても大丈夫です。次はダイアゴナルキック。肩を下げて手のひらの付け根で床を押すと体が安定します。クランチは肘と膝をつけた時に1秒止めてください。さらに横腹が引き締まります。再びエルボーサイドプランク。2周目で辛いですが、しっかりひねって効かせましょう。足を浮かせて膝を曲げ伸ばしすることでお腹のたるみが減ります。最後です。きつい時こそ体は変わります。あと10秒。全力で頑張りましょう。3、2、1。お疲れ様でした。